こちらはですね、中国核実験ウイグル死者数十万というタイトルになっています。産経新聞7月31日から取り上げました。米国で最も人気の高い科学雑誌サイエンティフィック・アメリカン7月号が中国の新疆ウイグル自治区で中国当局が実施した40数回の核爆発実験の放射能により数十万ものウイグル住民が死亡した可能性があるとする記事を掲載した。これ大きな記事ですね。はい、そうですね。はい、産経新聞、これは非常に注目すべき記事だと思います。むしろこれはある意味一面に載せてもいいのかというふうな思いがいたします。サイエンティフィック・アメリカンというですね、これ、米国でも非常に人気の高いその科学雑誌だということであります。そしてそこでですね、中国の核実験の実態、特に今問題になっておりますこのウイグル住民ですね、ここでですね、この非常に大きな被害が出ているということです。まさに40年にわたりですね、この核実験を繰り返しているということです。この記事の中を見ますとですね、そのウイグル自治区で1973年の子供時代3日間、空が黒くなり土砂のような雨が降ったというそういう目撃証言も出ております。そして、その後ですね、そういう核実験が続けられて大変大きな被害が出ていると。新疆ウイグル自治区で放射能汚染のために19万4000人が死亡し120万人が白血病などを病んだというですね、そういう算定を伝えております。そういう意味ではこの科学雑誌国際的にも評価が高いということで大変信憑性があるということです。これに対して例えばシルクロードですね、などが、日本でもその NHK がですねシルクロードについての放送をしておりますけれども、NHK が長年シルクロードの番組を放映し多数の日本人観光客に核汚染が明白な地域を訪問させながら核爆発については一切沈黙してきたという問題があります。これに関して高田教授という方が、その NHK のこの核実験無視の姿勢を非難してですね、公開質問状で抗議しているということも合わせて、ここで報道されております。こういうですね全くその中国のひどいですねこういう核実験そして多くの犠牲者が出ていることを一切その隠してですねシルクロードの番組を撮り続けていたというここにもですね NHK のまさに体質が露骨に出てるんじゃないかというふうな気がいたします。そういう意味ではこのウイグル死者と犠牲者ということはですね今日非常に注目すべき問題だと思います。なんとなくねシルクロードっていうとですね我々はNHK の番組でですね非常にそのいいイメージばかりですよね。いいイメージでですねなんか素晴らしい感じでやっておりますけども本当はこういうですね本当に悲惨な状況があるということです。で知ってて隠すっていうのはねやっぱりいけないことですよね。まして報道の意味として真実を伝えるっていうのがね報道の基本ですからね本当にこれに関してですね、その8月にその核の問題についての集会が開かれます。今ご案内がこちらご覧ください。8.5 広島長崎ウイグル核問題を考える国民行動です。8月5日水曜日午後3時から街頭宣伝が広島そごう前で予定されています。午後6時から講演会がミルパルク広島の5階で行われます。講師はイリハム・マハムティさんです。現地集合です。ツアーではございません。8月6日木曜日は自由行動自由解散です。広島での慰霊江田島での慰霊などを各自行ってください。本当にですね、広島長崎の記念日も近いということで、そしてまたそうですねウイグルのその死者数十万というこのアメリカの雑誌が出したというのは死者ですよ。その放射能を帯びたその被害者じゃなくて死者ですからね。これ相当ですよね。これは重大なですね問題です。広島長崎とこのウイグルということはですね
こういう形で、やはり共通の、やはりその問題としてですね、訴状に上るということが大事だと思いますね。オバマ政権、いろいろね、核軍縮、杉さんもね前回のコラムでおっしゃってましたけども、表向きは非常にいい形で言ってるようですが、実際にこの中国との関係を見た時にですね、アメリカがどれだけ対中国に対してですね、こういう問題を鋭く質問できるのか、はい、そういうところもまさに注目されるところだと思いますね。そうですね、大きな問題ですね。はい。